今日はですね、愛知県岡崎市に来ております。こんばんは。どうでっかあ、こんばんは。今日はお願いします。おーす。あ、検察さんお願いします。おーす。長田さん、黒帯のブルーノです。二人とも始まった瞬間、どうせ顔変わりますから顔変わった、顔変わったぞ。こんばんは。はい、こんばんは。本日たまに釣りの松井でございます。オーバーリミット札幌の長田です。今日はですね、愛知県岡崎市に来ております。愛知県岡崎といったら、かの有名な東海オンエアさんとか、最近で言うと嵐の松潤がドラマの PR かなんかで来てちょっと話題になってたんですよ。はいはいはい。で、こんな岡崎にあるこちら、インパクト岡崎ジューズジアに来ました名古屋から来ました。長田さんに至っては名古屋じゃないですもんね、そもそも。そうですね、はい、初めての地、この愛知県岡崎市での柔術というところで行きましょうか。そうですね怪我ないようにお注意あれ。はい、頑張ります。さあ、この建物3階建てのこのビルのですね、一番上が柔術の道場なんですが、1階はね、こちらのお食事処の柴田さんというところで、こちらの大将がオーナーさんの建物だそうです。で、2階はこちらミックスバードバンタンゴス飲み屋さんですね。さあ、この扉の向こうが純粋な練習スペースといったところで行きましょうか。行きましょう。はい。おしゃれです。そうなんです。おしゃれなんです。こんばんは。あ、でっか。あ、こんばんは。こんばんは。わ、かわいい。かわいいけど。でっか。お疲れ様です。持ってきました。どうぞ。ありがとうございます。陽介さん、ありがとうございます。今日はお願いします。おーす。あ、検察さんお願いします。おーす。かわいいな。これカメラじゃ多分分かりづらいと思うんですけど、相当でかいんですよね。相当でかいな。何キロでしたっけ？今。今50人くらい。はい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 。このでかさ。このでかさ。すごいな。来月調整するの。ええー。来月のあら、取られるよ。ああ、すみません。ってこうなるんだな。ここ当然持ってたら佐藤さん、お疲れ様です。お疲れ様です。おっす。おっす。明けおめ。明けおめ、ことよろ。さあ、皆さん、スパーリングをやってますわ。スパーリング、僕はこいつと、こいつと。すげえ迫力だな。
パン君おいで、よしよしよし、長田さん、黒帯のブルーノです。5人目の黒帯です。そうですね、今日なぜだか黒帯めちゃくちゃいますから、あの今僕とやった直後のバーですから、疲れたら多少多少ですね、めちゃくちゃいい笑顔してますから、ね、優しい一言ジュース強いですから。そうですね、あれ始まった瞬間顔変わりますからね、2人とも始まった瞬間どうせ顔変わりますから。レディーコンバッチ、お願いします。あ、顔変わった、顔変わった。パン君がまだでかいんだ。危ないから危ないから、ほら。危ないよ。うわあ、でか。いい練習でしたね。ちょっと黒帯ばっかだったんで、はい、失礼します。そうですね、僕もこんなにいるとは思わなかったです。特別ゲストサトゥさん。お疲れ様。よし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 マイカちゃん、リーチ。
カでした。そしてスルメ、そりゃ重いわ。はい、スルメ、あらららら、ら、はい、13か、はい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 、はい、